モール全体をシフトを押しながらコピーし、パラメータを500から50に変更して、アイテムの生産上限を50個にすると作りすぎを防止できます。次に材料のところにマウスオーバーして Q キーを謳歌、左クリックを繰り返してゴーストを設置すると建設ロボットが材料を運んできます。苦手を克服、完全攻略、グレバが楽しくなる爆速スタート術。事前に苦手な惑星はどこか皆さんにアンケートさせていただきましたところ、堂々の第1位はグレバ。アンケート回答をしてくださった皆様、ご協力をありがとうございました。そこで今回の動画はファクトリオに4800時間もの人生を捧げてしまった私徳蔵が、皆さん苦手なグレバの攻略方法について徹底的に解説していきます。ベテラン工場長さんはもちろんのこと、初心者や中級者の皆さんまで楽しんでいただけるよう随所でいろんなテクニックや遊び方をご紹介していきます。この動画を通じて皆さんと一緒にレベルアップをしていけると嬉しいです。コメント欄でみんなで盛り上がっていけるととっても嬉しいです。長編動画となりそうですので、ぜひ忘れないうちにチャンネル登録と通知の設定をお願いします。さて早速ですが、今回はまず電子基板、発電基板、制御基板などの中間素材の生産ラインを作成して、次に物流ロボットをフル活用した何でも作れるモールを一瞬で建設して、最後にロケットサイロの生産に必要な物資をナウビスから運び出します。ここだけ見たいという方は概要欄の目次をクリックしてください。それでは本編スタートです。ぜひ最後までご覧ください。チャプター1、鉄の歯車と電子基板の量産。鉄板と銅板が安定して生産できるようになったので、鉄の歯車といった中間生産物の生産を始めます。まず組み立て機を設置して鉄の歯車のレシピに設定します。次に生産性モジュールを差し込みます。最後にインサーターとチェストをシフトキーを押しながらコピーし、パラメーターを鉄鉱石から鉄板に、鉄板から鉄の歯車に変更して貼り付ければ鉄の歯車工場の完成です。作りすぎ防止のため搬出側のインサーターに鉄の歯車小なり500と条件設定をします。これで物流ネットワーク内にある鉄の歯車が500個に達すると生産が自動で止まります。次は電子基板の組み立て工場を作ります。まず鉄の歯車工場をシフトキーを押しながらコピーし、設定を銅線と銅板に変更して、出来上がった銅線工場を上下で向かい合うように貼り付けます。インサーターでは搬出速度が遅く生産のボトルネックになってしまうため、アップグレードプランナーを使って高速インサーターにします。次に電子基板工場を作ります。銅線工場をシフトキーを押しながらコピーし、パラメーターを銅線から電子基板に変更します。電子基板は大量に消費するので、パラメーターを500から4000に変更して貼り付けます。この設定で電子基板の生産が4000個で止まります。次に組み立て機の設定をシフトキーを押しながら右クリックでコピーし、要求チェストにシフトキーを押しながら左クリックで貼り付けます。すると電子基板の製造に必要な材料が物流リクエストに自動でセットされます。物流ロボットが材料を運んでくると電子基板の生産が始まります。ちなみに鉄板工場を電子基板工場の隣に移設し、インサーターで直接つなぐと物流ロボットの稼働を節約できます。鉄の歯車の工場も同様にインサーターでつなぐとより効率的です。チャプター2、バイオの力で発電基板を生産。これで電子基板を毎分160個作れるようになったため、次は発電基板の生産を目指します。まずバクテリア培養の工場をシフトキーを押しながらコピーし、設定をバイオプラスチックとプラスチック棒に変更して貼り付けます。次に足りなくなりそうなバイオ有剤工場を追加で設置します。
ゼリーナット工場も忘れずに。今回は要求チェストからインサーターで直接ゼリーナットを投入します。最後にユマコのマッシュの工場をこんな感じでコピペしてインサーターなどを設置してユマコを搬送ベルトで引き込んでくれば完成です。材料が投入されると驚異的なスピードでプラスチック棒の生産が行われます。後でたくさん使えますが作りすぎは良くないためインサーターにプラスチック棒小なり4000と設定しておきましょう。これで物流ネットワーク内のプラスチック棒が4000個になると生産がストップします。材料が揃ったため発展基板の工場を作ります。まず電子基板工場と銅板工場をシフトキーを押しながらコピーし設定を発展基板に変更して貼り付けます。そして組み立て機の設定をシフトキーを押しながら右クリックして要求チェストにシフトキーを押しながら左クリックで物流リクエストの設定が完成です。要求チェストを開いて鉛筆マークをクリックし倍率を5に変更すると5倍の量を要求します。要求量が少ないと感じたらこのようにして要求量を増やすのが便利です。発展基板の製造時間は6両と長いためもう一組コピーして追加します。銅板がだいぶ余っているのでアップグレードプランナーで銅線工場の生産性モジュールを外します。ところでプラスチック棒のラインを確認すると栄養素の供給が足りていません。栄養素を生産しているバイオチャンバーにロングアームインサーターを追加し供給量を増やしました。チャプター3グレバの目標を確認。バイオ研究所。さてこれまではグレバでの生産体制を整えることを優先してきましたがここで一度グレバでの目標を確認します。それはファクトリオ最強の設備であるバイオ研究所のアンロックです。バイオ研究所は研究速度が2倍サイエンスパックの消費量が半分という驚異的な生産効率を誇ります。しかもモジュールスロットは4つ生産性効率モジュール2を4枚挿入すると生産効率は合計で約 2.5 倍にもなります。そのため私は最初の惑星としてグレバを選んでいます。バイオ研究所をアンロックするにはまず農業サイエンスパックの生産を確立しロケットサイロを設置してロケットを打ち上げナウビスに運び込む必要があります。そこでここからは次の目標として農業サイエンスパックの生産区画の作り方を解説します。ちなみにバイオ研究所の設置が終わった後の目標はロケットタレットのアンロックです。ロケットタレットは最後の惑星であるアクイロに行くために必要になります。ロケットタレットの材料であるカーボンファイバーはテクノロジーをアンロックすると腐敗物から作った炭素を材料にして生産します。ただここまで解説すると非常に長い動画となってしまって皆さんを退屈させてしまうかもしれないので今回のシリーズではバイオ研究所のアンロックまでの解説とします。もしカーボンファイバーの生産まで見たいという方がいらっしゃいましたらぜひコメントで教えてください。ところでこの解説をしている間にいくつか調整を行いました。不足気味だった鉄鉱石の生産速度をモジュールの差し替えで改善し他のバイオチャンバーのモジュールも入れ替えて全体の生産バランスを最適化しています。グレバではモジュールによる速度調整で生産量をコントロールするのが便利です。このテクニックは他の惑星でも役立ちます。チャプター4コピペとパラメーター設定でモールを建設。それではバイオ研究所のアンロックという目標に向けて進めていきます。鉄の歯車電子基板発展基板の生産を始めたため今後の工場拡大に備えてモールを作ります。まず鉄の歯車工場をシフトキーを押しながらコピーし鉄の歯車のパラメーターにチェックを入れます。組み立て機を貼り付けてインサーターのレシピに設定しもう一つ貼り付けてロングアームインサーターにさらにもう一つ貼り付けて高速インサーターに設定します。組み立て機の設定をシフトキーでコピーし要求チェストに貼り付ける操作を繰り返すとインサーターの生産が始まります。
作成したブループリントをもう一つ貼り付けて鋼鉄製チェストのレシピに設定します。インサーター用の組み立てキーをシフトキーでまとめてコピーし、パラメータを貯蔵チェスト、バッファーチェスト、要求チェストに変更して貼り付けるとチェスト工場の完成です。最後にインサーターとチェストの工場をシフトキーでコピーし、パラメータを組み立てキー1、2、3と隠しモジュールに変更して貼り付けます。同じように組み立てキーをシフトを押しながら右クリック、要求チェストにシフトを押しながら左クリックを繰り返すとアイテムの生産が始まります。これでモールの完成です。ちなみにこのままだと作りすぎてしまうので、モール全体をシフトを押しながらコピーし、パラメータを500から50に変更してアイテムの生産上限を50個にすると作りすぎを防止できます。またこの状態では中間素材を大量に要求してしまうため、それぞれのパラメータを25個に変更すると物流ロボットが運んでくる材料は25個に制限されます。ブループリントが完成したら既存の設備に重ねるように貼り付け設定を更新します。チャプター5、バイオ用で青基板工場をコピペ建設。ロケットサイロとロケット部品の材料として制御基板工場を作ります。まずは硫酸の材料である硫黄を始めます。バイオプラスチック工場をシフトキーを押しながらコピーし、パラメータをバイオ硫黄と硫黄に変更して貼り付けます。次に腐敗物を搬入するための要求チェストを貼り付ければ完成です。腐敗物は大量に必要になるため手で運んでおくと物流ロボットの稼働を節約できます。またこのように腐敗物の専用ベルトからインサーターを設置して要求チェストへ直接搬入するようにすればさらに節約できます。次に硫酸を作ります。まず化学プラントをハンドクラフトで作成して設置レシピを硫酸に設定します。次に水を引き込んで要求チェストを設置します。その後化学プラントをシフトを押しながら右クリックでコピー、要求チェストにシフトを押しながら左クリックで貼り付けします。これで硫酸の生産が始まります。硫黄は大量に消費するため手でチェストに補充しておくことで物流ロボット他のアイテムの輸送に専念させられます。最後に本命である制御基板を作ります。まず発展基板工場をシフトキーを押しながらコピーし、パラメータを制御基板に変更して貼り付けます。次にパイプラインを接続します。最後に組み立て機をシフトを押しながら右クリックでコピー、要求チェストにシフトを押しながら左クリックで貼り付けすれば完成です。組み立て機3が利用できるようになったので工場の世代交代を行います。アップグレードプランナーを開き、組み立て機2を組み立て機3に変更し、生産性モジュールを4枚挿入する設定で鉄板と銅板を大量に消費する電子基板、発展基板、制御基板の工場をアップグレードします。これで電子基板、発展基板、制御基板の全てが作れるようになったため、モジュール1のモールをコピーし、3種類全てのモジュール2を作るモールを追加します。ロケット部品の最後の材料、軽量化素材もこれまでの応用です。制御基板工場をコピーしてパラメータを変更するだけで生産ラインはあっという間に完成します。チャプター6、惑星間輸送でロケットサイロの材料準備。ロケット部品の生産体制が整ったため農業サイエンスパックの打ち上げに向けてロケットサイロを4個製造します。まずロケットサイロの材料コンクリートの生産から始めます。導線工場シフトを押しながらコピーしてパラメータをコンクリートに変更、また500から4000に変更して貼り付けます。これでコンクリートの生産上限が4000個となります。次に組み立て機をシフトを押しながら左クリックでコピーして要求チェストにシフトを押しながら右クリックで貼り付けます。最後にパイプで水を引き込めばコンクリートの生産が始まります。ちなみにコンクリートは1回のロケット打ち上げで100個しか搭載できないため現地生産がおすすめです。またコンクリートは10個あたり10秒で生産できますが
組み立て機2が2台では4000個の生産に約45分もかかってしまいます。なので組み立て機を合計4台に拡張し、生産時間を大幅に短縮します。次にパイプを生産します。これは鉄の歯車工場をコピーして対応します。残りの材料は電気エンジンユニットだけです。これはロケットサイロ以外では使用しないため、今回はナウビスから輸送します。そこで材料を円滑に受け取るため、カーボ膠着パッドを作成します。まず組み立て機を設置してレシピを設定します。次に材料のところにマウスオーバーしてQキーを謳歌、左クリックを繰り返してゴーストを設置すると建設ロボットが材料を運んできます。カーボ膠着パッドの製造を待つ間に宇宙プラットフォームで輸送するアイテムを指定します。電気エンジンユニットを800個、制御基板を900個、鋼材を5000個と、せっかく輸送するので少し多めに設定しています。ついでに物流ロボットを増やすため、ロボットフレームも300個指定して積み込みます。この頃にはナウビスで材料の生産に余裕が出ているはずです。今日はここまで。今回の動画はいかがでしたでしょうか？なるほどとか面白いと思ったテクニックはいくつ見つけられましたでしょうか？動画制作の励みになりますので、ぜひコメント欄で教えてください。またファクトリオで遊んでみようかなとか、これ試してみようかななど、少しでも皆さんの気づきになることをご紹介できていればとても嬉しいです。この動画でお知らせできなかったテクニックはショート動画でもご紹介しています。もしよろしければ再生リストからご視聴ください。この動画が参考になりましたら嬉しいです。ぜひいいねとチャンネル登録をお願いします。また次の動画でお会いしましょう。皆さんも試してみてね。